皆様こんにちは。ドリーム先生のほっこりタイムです。前回のコシチャイムはテラ、アクア、アリア、イグニスの4種類の音を一つずつ鳴らして動画に上げました。今回はその中のアリア、風、羽の音とイグニス、火、太陽の音を2つ同時に鳴らしてみました。お部屋の浄化や瞑想用にお使いください。ではどうぞ。
最後まで見ていただきありがとうございました。